皆さんこんにちは。やっとですね、レッグバイスが完成しました。ちょっと先にお話ししときますけれども、今回このレッグバイス満足のいくものができませんでした。ちょっと不完全です。使えないわけではないんですが、ちょっと自分が想像していたような結果が得られませんでした。それをこれからお話ししていこうと思います。レッグバイスがどういうものかということを、ちょっと日本人の視聴者の方はご存じない方も多いと思いますので、それだけ先に説明しますね。このレッグバイスというのはですね、作業台のこの脚部、作業台の足の部分にこう抱き合わせるような形で、でこの縦長ですね、縦長の状態で、ボルトで締め付けることで、この加工する木材を固定するという、こういうバイスです。通常のベンチバイスと言われるものと違って、これがあのレッグバイスの利点というか特徴なんですが、上から見た時にですね、障害物としてはボルトが1本見えるだけです。こういう状態ですね。縦に差し込んだ時に下に干渉するものが少ないっていうことですね。ここですね、ボルトまでの懐の深さが非常に深いので、こう長さのあるものが縦にこう挟むことができます。でさらにですね、床まで下ろした状態で挟むということもできます。構造上ですね、このボルトの位置、力が加わる位置と物を挟む位置、こういう状態になります。必ずこういう状態で挟みます。そうするとですね、挟んでいる位置に対して締め付けの位置がこう片側になってしまうんですよね。こう片押しになって力が偏るんですよ。どうしてもそれはしょうがないんですが、そうすると下側が先に先行します。これをどんどん締め付けていくと下が先行します。でこれが私が作ったレッグバイスの最大の欠点です。これをですね、こうならないためにいろいろ工夫はしたんですが、それが機能しませんでした。まず下のこの、これ一応ボルトなんですが、シャフトのような役目として使いました。 M16 のボルトです。で、この材木の裏側でビスで固定してあります。この直角をですね、きっちり維持するためにここにこの木材をここに固定しました。でこれで ほぼですね、こう倒れることはもうほぼありません。動きません。この角度は必ずこの位置で固定されています。でここにキャスターをつけてですね、このボルトを緩めることで、前後に動かしてこの高さを調節するようにしています。で同じようにですね、下もこのボルトを裏側から緩めることで、これを前後させてですね、高さ調節をできるようにしました。でこれにすることで、この下のシャフトがですね、上へこう持ち上がる力が働くので、それを上、ここのキャスターで押さえるつもりだったんですが、それがね、うまく機能しなかったです。先ほど言いましたこのバイスの垂直移動ですね、垂直のままこう移動させる方法にはですね、一番一般的にやられているのが、クリスクロスという一応十字架、まあ、直訳すると十字架なんですけど、この真ん中でこう動くやつをこの間にかませるんですね。かませて、上だけ固定して下は稼働するようにするという、でそういう方法が一番効果的でスマートでクールで一般的なんですけど、私もそれをやろうかすごく迷いました。でまあ自分で作ろうかとも考えたんですが、誰もがやっているようなことをやりたくないと思ってですね、もう全然違う発想でこれをなんとか
垂直移動ができないかと思ってね、あれこれいろいろ考えて、それでですね、実はですね、最初はこの形状ではなかったんですね。それもですね、結果的にうまくいかなかったんですね。で、その最初に考えた方法についてはですね、また後日動画にして、それは失敗動画なんですが、で、それはご紹介しようとは思うんですけど、で、その失敗した方法のために、この上下2本のこのボルトですね、ボルトを入れるっていう形状になってます。で、それが失敗したためにですね、この下のボルトを利用しなければいけなくなってしまって、で、最終的にこういう形状の、レッグバイスになったわけですけど、ね、うまくいきませんでした。非常に残念です。まあ、ただ、これ挟めないわけではないので、一応このままちょっとしばらく使うことになります。まあ、最終的にはここにこのこれをねこれを入れようとは思うんですが、そうすると後ろもすっきりしますからね、これもなくなると、この下のこのシャフトもいらなくなります。ここの間にこれ挟むだけですからね、非常にシンプルですね。シンプルで効果的。あれ考えた人は非常にすごいですよね。賢いですよね。で、まあ、それを見習って素直にやっときゃよかったなっていう話ですよね。人と違ったことをやりたがると、こう、たまにというか、大きな失敗をします。そういう失敗が皆さんの参考になればと思い、今回の動画を作りました。今回このレッグバイスはね、うまく私が満足いくような出来栄えではなかったんですが、1点だけね、1点だけこれ、この、このハンドル、ホイールハンドル、この船の舵のような形の、これはね、非常にお気に入りです。これは非常にうまくできました。これ作りたかったんですよね。このメイキング動画だけ別に作ってあげたいと思います。いいですよね、これ。これかっこよくないですか？これかっこいいわ。今日はですね、うまくいかなかった動画です。レッグバイスの制作の時にこういうことをするとこうなりますよという失敗例をお見せしました。失敗例をお見せすることで、同じようなミスをされる方がないようにと思って、今回はこんな感じで終わりますけれども、何か参考にしていただければ幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。